はい、凪です。今日は天気も悪く、体調も不調で、ちょっと熱があるみたいですね。さっき龍角散トローチを食べて、風邪薬を飲みました。良くなってくれないと困るんですけどね。まあ、まだ昼から小雨が降りそうなので、今日もどこにも出かけないと思いますけど、まあ、選挙だけは行ってきます。今日は選挙の日なんでね、国民の義務だと思ってます。皆さんちゃんと選挙行きましょうね。何回も言うけど、選挙行かないで文句言っても、政治に参加できないからダメですよっていうことやね。皆さん言わんでも分かってるでやろうけどね。特に青少年の人たちは行きましょう。これから自分らの人生どうなっていくかよく見極めないと、舐められたままで終わってしまいますよ。ということで、もう一曲は、木杉隆夫さんの「グッバイデイ」。これは、まあ、中年のおっちゃんの歌にはちょうどいいじゃないでしょうか。どうでしょうか。で、まあ、これを歌ったら、選挙行ってきます。それじゃ、行きます。少しだけ疲れた顔で、君は静かに眠ってる。スタンドの淡い光、そっとまつげの影ができる。昔より愛が足りない。君はぼんやりささやいた。おつつやした君との月日、惜しみはしない僕がいる。グッバイデイ、今日が終わり。ワンモアデイ、また一日。何事もなくそれでいい。グッバイデイ、ケリをつけて。ワンモアデイ、また一日。新しい日にすればいい。手のひらに口づけすると、そっと力を込めてくる。無意識に甘えてるだろう、僕が隣にいることに。こんなにも愛は深いよ、それに気づかぬだけだろう。あまりにも穏やかすぎて、時の流れに埋もれるから。グッバイデイ、そして I love you one more day。また一日、信じていれば、それでいい。Goodbye で、そして I love you one more day。また一日、穏やかならば、それでいい。Goodbye.
して I love you one more day。 また一日信じていればそれでいい。Goodbye day、 そして I love you one more day、 また一日穏やかならばそれでいい。ね、木杉さんで、木杉隆夫さんのグッバイで、ナギでした。3年間、初めて3年間ちょっとは上手になってる日もありますか。皆さんからの励ましや叱咤激励、ね、待ってます。まだ登録させないお友達はぜひチャンネル登録ボタンこの辺にあるので押してくださいね。ぜひぜひぜひ友達になってほしいです。60過ぎたおっちゃんの友達になってください。 See you。 若い人からおっちゃんおばちゃんまでみんな仲良くしてね。 See you。